僕は宿題残してあれやってくれっつってね、じゃあねって別れたんですけども、今日来てね、どうしたかっていうとね、マスターから来ましたけど、腸閉塞で緊急入院したらしくて、2日前に。ところがもう手術してすでに今電話がもう、病院から昨日電話があったらしくてですね、もう大丈夫だよみたいなことを言って、で、なんで、その自分がリクエストした曲をね、歌ってるのを録画してくれという命令と、あとこの後投げ銭があるんですけどもね、僕にもういくらでもいいんですけどね、その投げ銭分をマスターに立て替えておいてほしいっていうねめちゃくちゃなねことをねやってるわけですけども、なので春田さん元気になってねということでね、リクエストなんですけど、これは、僕が初めて吉田拓郎さんを生で見た時のツアータイトルでありアルバムタイトルであった王様たちのハイキングという、曲で、まあ、これなんか聞くところによると拓郎さんのお母さんが、一番嫌いな曲だったらしくてね、もうこの曲とこの指止まりかな嫌いだったのはね、であんな失礼なことを人様に言ってはいけませんってね、拓郎さんはそれで、ね、はいっつってね王様たちのハイキングを一切封印してしまったという聞きましたけどねなんで僕が歌いましょう。じゃあ、僕にとった思い出の曲です、王様たちのハイキング。僕らと一緒に手をつないで歩くほどは親しくないけど、何かいいことありそうな予感が、いいえ何にもなくてもいいから、そこまで付き合いませんか。ウォーウォーウォー、王様たちのハイキング。危険なやつだなんてドイツのセリフ、仮面をかぶった偽善者よりはまともな方だよ。人間だから、人生だから、そうさ、自分の気持ちになるべく素直に振る舞いたいだけ。ウォーウォーウォー、王様たちのハイキング。Oh yeah, it's alright。時には危ない危ない橋も渡ってみたい、やばい話に顔を背ける、それもいいけど、家へ帰れば一人でもやもや、そんな吐け口のない毎日ばかりじゃ息が詰まるよ。ウォーウォーウォー、王様たちのハイキング。どこから登ってくる、北風はどこから吹いてくる、僕らは何を信じるのか、僕らはどこへ行くのだろうか。綺麗な言葉はその気になれば作れるものさ、作った言葉が洪水のように押し寄せてくる。蹴飛ばしちまえ、蹴飛ばしちまえ、人が勝手に作ったレールをはみ出せ、気ままに歩け。ウォーウォーウォー、王様たちのハイキング。 Oh yeah, it's alright。一緒にお酒を飲むのも踊りに行くのもその時だけ、夜もついでに仲間に巻き込んで、せめてどこかで見かけたついででいいから声をかけなよ。ウォーウォーウォー、
ちのハイキング、 Yeah, it's alright。 遊びに行きませんか、僕らと一緒に。遊びに行きませんか、僕らと一緒に。遊びに行きませんか、僕らと一緒に。ねねねねね、遊びに行きませんか、僕らと一緒に。飲みすぎなんですよ。おっしゃる通り。